大阪の相撲キッズの保護者美人多い。はい、皆さんどうもこんにちは、アミダです。今日はね、昨日ケンティとトレーニングしたんですけど、早速その成果をね試してみたいと思います。対戦相手呼んでます、どうぞ。はい、どうもこんにちは、ケンティチャンネルです。ということで、昨日教えてくれた本人とまあちょっとね勝負していきたいと思います。実は、まあ、学生時代に何回か対戦経験あるんですけど、まあとりあえず前置きは置いといて勝負だ、頑張ります。はい、皆さん、ということで3番やったんですけど1勝2敗でしたね。一つ言い訳言っていいですか。はい、昨日のトレーニングで体がバキバキだった。だろうね。あと、やっぱケンティ強いわ。やっぱあのトレーニングを毎日やってるからこその強さかもね。そうね、今でもね、あのトレーニング、あのトレーニングだけやってるんで、久々に相撲取っても全然筋肉痛にならないんですよね。相撲と一緒のところの筋肉をトレーニングやってるんで。なるほどな。何キロだっけ今。うん、90キロ弱ぐらい。90弱でしょ。俺さ99だったんだけど、まあ、90キロの人と思えないぐらい圧力あった。あ、本当に。やっぱあのケンティートレーニングのおかげだと思う。ありがとう。ケ
ケンティートレーニングやってみようということで皆さんアディオス。